今年のニューコンテクストカンファレンス、レギュテックというのをテーマにされて、今競争なのか規制なのかってお話もあって。規制っていうところにもう一度視点を移して戻された、これを日本にもそういう意味では文脈として打ち込まなければいけないと思われたのはどういう意図があって。そうですね、多分2つありますよね、プラットフォームに対してヨーロッパの GDPR とかが出てきてるっていう話と、あとやっぱりブロックチェーンはかなり今被害者が出ているので、インベスターを特に分かってない人たちは守るべきなのかって、この辺のバランスって各国が今やっていて、でもう一つこのレグテックが面白いのはインターネットが最初に出た頃っていうのはあんまりインターネット上で何にもできなかったんで、ワイヤードなんかそうなんだけども、インターネットについて語ることしかビジネスモデルなかったんだから、そのインターネットのものを売っている広告代理の対しての代理店と、あとはそれの雑誌が売れてたんですね。で今はビットコインとかブロックチェーンとか出てるけれども、結構気にしてるのは国の規制機関なんですよ。で彼らは技術的にどうやってこれを理解していくかっていうので、そこのレギュレーションの技術っていうのは結構早く開発されてくるんじゃないかなっていう気もちょっとするんですね。じゃあ例えば GAFA みたいなところがどんどんとプラットフォームとして上のレイヤーになってきたときに、あるいはある程度国家を横断してしまうサービスなりプラットフォームっていうのがこれから出てきたときに、国家の役割ってどういうふうにご覧になってますか？やっぱり国家っていうのは、警察とか軍人とか、バイオレンスをする権限があるのと、あとはやっぱり土地とそれと税金ですよね。でだからリアルワールドで何かしなきゃいけない時にはやっぱり国家っていう大家さんみたいなものがいて、そしてその物理的な暴力は国家が独占してたとしても、ネット上の力っていうのはまた他のとこが持つ可能性も出てくると思うんで、今現に本当に大きな会社っていうのはある程度国家を振り回すこともできるし、ロビー活動もできるし、法律もできるし、だからそういう意味で言うともうすでにその国家とそれ以外の力関係っていうのはだんだんずれてきてる。でもそうすると国家ではない強制力を持った何かしらのちゃんと規制を作れる主体っていうのは形成できていくんでしょうか？そういう意味で、国連とか、そういう理念を持ってやってはきてるんだけども、やっぱりその国連そのものがそんなに力を持ってなくて、力を持ってるものの集団になってるんで、国家がそれぞれ自分の立場を議論してるだけで全部を見てる人ってあんまりいないんですよね。だから今のテロリストが一番近いと思うんですよね。ただコーディネーション能力とかはそんなに強くないんで、ISIS がそれになるっていうのはないと思うんですけど、ただそういうのを見てると、だからある種のムーブメント、だから例えばアメリカでは今 MeToo で、それを少しオーガナイズしたタイムズアップとかがあるんですけども、ああいうムーブメントが世界中に広がって、ある程度コーディネートして、そして今の世界中のこの男性社会をひっくり返すっていうような革命を起こすような組織っていうのはあると思うんです。ミレニアルズには割と期待をされている。そうですね、結構強いですし、コミュニケーション能力もあるし、あとムーブメントって最近いろんなパターンが出てきてるんで。